人間が本来持っている動きを取り戻すことで軽く痛みにくい体、むくみのないすっきりとした美しいボディを手に入れることができます。そして実は日常生活で応用できる骨格ポジショニングトレーニングはいっぱいあります。人間の体の筋肉は日々収縮します。その中で体の調和を保つために一番大事なことは続けること。では今まで行ったメソッドを日常生活に生かしてみましょう。さあ、それでは最後に楽しみながら続けるためのオリジナルエクササイズ、ダイナミックマイカメソッドを行います。では足を肩幅に広げていきます。手を股関節に広げスクワットを行います。座骨は遠くに、股関節は外にしていく。胸を落としていくようにしながらスクワットをしていきましょう。それでは次は片足のスクワットに入っていきます。片足を肩幅に広げ、股関節に片方ずつ乗るように体を動かしていきます。では始めていきます。片方に乗って右4回いったら逆、股関節にしっかりと乗っていくことを意識しましょう。もう一度いきます。しっかり股関節に乗る、スケート選手のような形になります。ではスクワットをしていきます。力を抜いて膝を伸ばします。ボールを手に持ち、後ろに投げるように体を動かしていきます。これを8回やったら体を起こしていきます。ではやります。スクワット、脱力、足伸ばす、体を動かす、4、5、6、7、8、起き上がる。もう一度スクワット、脱力、伸ばして動かす、2、3、4、5、6、7、8、起き上がる。ラスト、脱力、膝伸ばして動かす、2、3、4、5、6、7、8、起き上がる。